ご乗車ありがとうございました。大井町南区総合庁地下へ停車いたします。
バス停に停車するので、そのままお待ちください。南総合庁舎前。
エンジンがダイヤルが乗車になるメルチだ。ご乗車になります。じゃあ、大井戸。